なぜ蘇った？ストロングコロナゼロ！どうして怪獣たちは蘇ったんだ。実に素晴らしいショーでした。誰だ今のが。あなたの新しい力ですね、ウルトラマンゼーロ。お前は、我が名はバット星人ウラッシエ。地球では我が同胞がお世話になりました。なぜ怪獣たちの眠りを覚ました。さてね、ここからが本番です。ザ・レッドキング、ザ・ガルベロス、ザ・ガンキュー、アンド・ザ・ベムスター。あなたと戦うためによみがえってもらったえりすぐりの怪獣たち、その名も地獄の四獣士。面白い。地獄を見るのはどっちか教えてやるぜ。何？テクトーギア！今のはゴング前の軽いご挨拶。それじゃあ本格的に始めましょう。ラウンド1、宇宙を砕く超絶の剛腕怪力大将軍ザ・レッドキング。さらにパワーアップ、いかがでしょう。魂打ちの鶴瓶打ちか、調子に乗ってんじゃねえ。この邪魔くせえテクターギアさえ外せれば。それはこれまで倒されてきた無数の怪獣たちの怨念の塊、いわば恨みのテクターギア。恨みだと？彼らの怨念で苦しみ抜くのです。叫んだ。恨みか、望むところだ。こいつが怪獣たちの恨みなら、俺が全部受け止めてやるぜ。しないですね。動くことすらできないのですか。もう少し骨がある方かと思っていましたよ。誰だ、出てきなさい。あら、勢いでこんなものまで蘇らせてしまいましたか。私ったらおバカさん、レッドキング
目障りです。でもねえんだよ。なんでそんなこともわかんねえんだ。うわっ、何？ストロングコロナ出ろ。うわウルトラハイテン。こんなこと、いつまで続けるつもりだ！ラウンド2！ 何？なぜだ？なぜ俺にこんな力を与えたんだ？答えてくれ、ダイナ、コスモス。答えてくれ。ここは大丈夫か、お前。すまねえな、戦いに巻き込んじまって。お前ずいぶん大きくなったな。俺がちっちゃくなってんのか。え、嘘。まさかこの妙な空間の作用なのか。大丈夫だ、必ず元の世界に返してやるからな。とは言ったものの、どうすりゃいいのか。なんで怪獣墓場に来たのかって、なんでかな。ダイナとコスモス、俺が出会った二人のウルトラマン、あの二人の力のかけらが今も俺の中に宿ってやがる。怖いほどの力がな。与えられた力の意味を考えたくて俺は怪獣墓場に来たってわけさ。あそこは俺が初めてウルトラマンになった場所だからな。まあお前にこんなこと言ってもわかんねえ。うわこ、なるほど、そんなことでお悩みでしたか。わかりませんね。せっかくもらった力、あなたの好きなように使えばいいじゃないですか。てめえ！おっと、あなたの敵はあそこです。あれは？あなたの敵はあなた自身。俺がもう一人。くせえことしやがって！
奴はどこだ。あなたの敵はあなた自身。そこか。自分の力を恐れるな。心の迷いにつけ込んだつもりだろうが、幻じゃ俺は倒せないぜ。次行ってみましょう。ラウンド3。待て。お次はザ・ベムスター＆ザ・ガン。2対1。このぐらいのピンチの方が燃えるでしょう。ああ、ありがたく燃えさせてもらうぜ。ベムスターが吸い込んだ光線を眼球が反射。どうですかベム球コンビ、この絶妙のタッグプレイ。いい感じに温まったぜ。涙くれゼロ。自らベムスターに飛び込むとは。なるほど、そうきましたか。待っていたのですよ。何？コンプリート。これで揃いました。わかりますか？これ、あなたが倒してくれた四重士の魂。魂？確かにいただきましたよ。またも破れた怪獣たちの無念の叫びと恨みをね。まさか最初からそれが狙いで。ファイナルラウンド。力と殺意がみなぎります。感謝しますよゼロ。これもあなたのおかげ。怪獣たちを蘇らせて俺と戦わせたのは私がこの体を手に入れるため。そしてこの体で私があなたを殺すため。命を持て遊ぶんじゃねえ。おのれ、許されねえ。てめえのやったことは許されねえ。ほざけ。
いいんですか？死にますよ。私を倒せば私の力で蘇ったあの小さな命もね。何？脆いですね。何動揺してるんですか？さっきの勢いはどうしました？あなたはあの小さな命を見捨てられない。くだらない優しさ故に敗れ去るのです。どうすりゃいいんだ。お前、自分は死んでも構わないってバカ言ってんじゃねえ。それでいいのか。分かったよ。お前の思い、何？消えた？どこまで抵抗するつもりですか？諦めが悪いですよ。ルナミラクルゼロ、おお、ストロングコロナゼロ、本当の戦いはここからだ。分身したなと、なぜだ、なぜそんなことができるんだ。私の力が、そんなに力が欲しけりゃくれてやる。これがダイナとコスモスから受け継いだ本当の力だ。おのれゼロ、あのお方が、必ず貴様を。何小難しい顔してんだ、ゼロちゃんよ。別に迎えに来たわけじゃねえからな、たまたま通りかかっただけで。分かったんですかな、あなたが受け継いだ力の意味。ああ、前へ進む力と守り抜く力、その二つをどう使うべきかやっと分かった。さあ行こうぜ。え、オートマイ、イーホー、元気でいろよ。また遊びに来るからな。
貴様を。バット星人グラシエ、ご苦労様でした。触覚の役目は果たしたってところだな。これでゼロの能力は丸裸だ。ウルトラマンゼロを倒し、あのお方に捧げるのだ。我らダークサイド。お前のいた世界に戻りな。ったく、やれやれだぜ。今のが慈愛の力ですね、ゼロ。ウルトラの母？なぜこっちの宇宙に？ゼロ、あなたの仲間に危機が迫っています。仲間に危機が？ウルティメイトフォースの奴らのことか。ええ、まずは彼らのもとへ。わかった。あれが俺たちのマイティーベースです。ミラーナイト、グレーファイヤー。お前たち、そのポーズは一体何が？二人ともブロンズ像にされてしまったようですね。はい。そのさっき、てめえウルトラの母じゃねえな。ち、正体現せ。戦いに関する顔はさすがだな。我が名はヒッポリト星人、地獄のジャカール。グレンたちを襲ったのはてめえか。お前もすぐにああなる。その手を見ろ。私がくれたものは全てブロンズ像に変わっていくのだ。お前たちのブロンズ像、あのお方の前に飾ってやる。いてぇ、ブロンズの方で殴りやがったな。おのれゼロ、お前はもうブロンズ像になってしまうのだ。固まる前にお前をぶっ倒せばいいんだろ。でーらー、ブサイカの面してウルトラの母に化けるとは許さない。これでとどめだ。ガールメイトバッド。これでグレンたちも元に戻るだろう。では次は我が輩たちと戦ってもらおう。うわっ。
ロンズ野郎の仲間か。いかにも。我が輩はテンペラー星人、極悪のヴィラニアス。そして我が相棒、オープン怪獣タイラント、名付けてゴケモータッグよ。ダッセー名前つけやがって、笑っちまうぜ。何？ゴケモータッグのどこがおかしい？そのセンス、どうかしてるぜ。まだまだこっからだぜ。くらい。どうだ、ウルトラ兄弟必殺光線、貴様の体には応えるだろう。いいきなり、ウルトラマンのゼロ、このようなものに負けるとはジャタールも役立たずよ。ブロンズ野郎は仲間じゃなかったのかよ。上司、弱い者など仲間とは言わぬ。仲間とは強く役に立つ者のことである。我が相棒のようにな。ムカつくぜ。ん？何か言ったか。お前みたいなのが一番ムカつくぜ。このやつだぜ。コロコロ手のひら返すようなやつが仲間の価値を語ってんじゃねえ。手こずっているようですね、ヴィラニアス。何をしに来た。次から次へと何なんだお前ら。こっちから行くぜ。私の実態はそこにはありません。相手になるにはこちらに来ていただかないと。はあ、何言ってんだ。これをご覧なさい。あなたは見捨てられない、この小さな命を。ピグモン。これを手にしているということは、私がどこにいるのか見当がつくのではないですか。怪獣墓場か。お待ちしてますよ、ゼロ。余計な真似を。てめえに時間をかけるわけにはいかなくなったな。行くぞ。氷結のブロッケンだ、よろしく。また新手か。悪いが、もう一人連れがいるぜ。戦場のデスローグだってよ。ブロッケン、手柄を横取りする気か。バカ、こういうことは自由競争、早い者勝ちだぜ。揃い踏みってな。お前ら炎の戦士グレンファイヤー、鏡の騎士ミラーナイト、ジャンボット、ジャンナイン、我ら鋼鉄のジャン兄弟、ジャンハイト。来てくれたのか、
借りはすぐ返す主義でよ。そういうことです。さあ早く行って。友人が囚われているのだろう。油を売っている暇はないぞ。ここは僕らに任せてもらう。とっとと片付けちまおうぜ。あ、上等だぜお前ら。行ってくるぜ。あなた方の相手は我々です。行かせはしません。ミラーナイト、こいつに。じゃんけんてよ、チョキはグーに絶対勝てないよな。何やらりゃ、氷も炎にゃ絶対勝てねえってことよ。グレンファイヤー。相手は強敵だ。油断するなよ。それは僕に言っているのか。言われるまでもない。即座にスクラップにしてくれる。ジャンボット、ジャンナイン。そう睨むものではありません。ことが済んだら解放してあげましょう。そう、ことが済んだらね。そうだ、やってきたようですよ。勇者様のご登場です。てめえ覚悟はできてるんだろうな。グラシエには感謝しないとね。このおチビちゃんをよみがえらせてくれたおかげでこうしてあなたをおびき出せるのだから。コウモリ野郎ともお知り合いってわけか。道理で卑怯なわけだ。卑怯も楽境もありませんよゼロ。あなたの強さを見せてもらいましょう。改めて自己紹介を。メフィラス星人魔導のスライと申します。待ってなピグモン、すぐに型をつけるぜ。なるほど、さすがの攻撃力。しかし防御の方はどうでしょう。レボリュームスマッシュ。バカな、ピグモンを見捨てたのですか。あれは守り抜くぜ。仲間が行かせてくれたんだ。何がじゃんけんだ。じゃんけんポン。うわれ、てめえ。どうした、太鼓だったぜ。なろ、熱くなりすぎないでくれ。ああ、冷静にな。どこだったのやろ。うちの誰かさんと違って物静かなところは評価できますが。シルバンクロス、ビームエメラルド、ジャンミサイル。どうだ、ジャンフラッシャー、ジャンキャノン、ジャンバッター。やるな。心を合わせるぞジャンナイン。了解。ダブルジャンナック、
心だと笑わせるな。その心教えてやる。俺たちはウルティメイトフォースゼロ。いいですね、あなた。宇宙の悪は全部ぶっ倒す。ミラクルゼロスラッガピグモン、大丈夫か？怪我はしてないみたいだな。よかった。素晴らしい強さです、ゼロ。やはりあなたには資格があるようだ。どういう意味だ？あの方、皇帝に会う資格があるという意味ですよ。皇帝だと？お前らの親玉がどんな間抜け面か、この目で拝ませてもらうぜ。さあ、いらっしゃいましたよ。暗黒大皇帝のご登場です。やったぜ、ゼロ。バカな。お前も俺様に会えて嬉しいだろ、ベリアル。ベリアル、なぜ蘇った？おしゃべりはめんどくせえ。上等だ。化けて出たことを後悔させてやるぜ。ご体操なもの聞こみやがった。ウルトラ戦士への恨みがこもった一品物や。どうした、本気を出せ。あの頃とは違うってわけか。だがな、俺もあの頃とは違う。いいな、生まれ変わった甲斐があるぜ。僕、かつてあのお方は確かにうちで死にました。だがその魂は暗黒の鎧と一体化して蘇ったのです。ここ怪獣墓場で。そんなんじゃ俺には勝てないぜ、ゼロ。チッ、頭のネジを地獄に置き忘れてきたらしいな。だったらこのウルティメイトゼロが地獄に送り返してやるぜ。
楽しいな。ゼロ、こっちはドン引きなんだよ。まあ見てなさい、そろそろもっと面白いことが起こりますよ。これでフィニッシュだ。鎧だけ、どういうこと？なんだこれは。なんだこの波動は。ゼロ、違うぞ。じゃない、ジャンボット焼き鳥。俺はゼロであってゼロではない。そうだな、ゼロダークネスとでもしておくか。この波動、お前は察しがいいな、ミラーナイト。一度は我がしもべとなったんだっけか。エリアルだな。はあ。おい、焼き鳥、しっかりしろ。みんな気をつけろ。焼き鳥、ジャンボット！兄さん！ゼロの体は俺がもらった。ジャンをゼロを返せよ、この野郎。あのお方の魂は最強の肉体を手に入れた。もう誰にも止められない。お前も見物に行くか。宇宙の終わりも始まりも。またか。鏡を作るのは得意でね。でも、かつて私の心はあなたに救われた。今度は私があなたを救う番です。ミラーナイト！残念だったな。そんな、まさか。ああ、もう終わりだな。
もはや我らの出る幕ではないわ。遅かったな、スライ。見ろ、哀れなものだ。おい、ミラちゃん、冗談だろ。冗談だって言えよ。グレン、あなた方と共にいて楽しかった。やめろ、聞きたくねえ、そんなこと。聞かねえ、聞かねえぞ。ゼロ、頼みます。おい、ミラ。バカ野郎。ああ、ゼロを舐めるな。ゼロの心は貴様なんかにぐしたりはしない。宇宙で最も強い肉体に宿ることで復活を果たした。恐ろしいお方ですよ、我らの陛下が。目を覚ませ、ゼロ。僕に涙を、心というものを教えてくれた君が、その心を失ってどうする。ゼロ、こんなところで終わりかよ。俺たちのウルティメートフォースゼロの快進撃はまだ始まったばかりじゃねえか。違うのかよ。苦しいぞ。つえな、ゼロ。だがよ、おめえの本当の強さ、ハートの強さだろ。信じてやるからよ、さっさと帰ってきやがれ。お仲間は行っちまったぜ。俺の、いや、お前の手にかかってな。俺たちの因縁もこれで終わりだな、アバよ、ゼロ。へけか、さあ行くぞ。俺様の波動の始まりだ。すべての宇宙を我が手に。なぜうつむいているんだ、ゼロ。私たちは君と出会い、共に戦い、力の限り生きた。何も悔いはないのだ。あなたにはまだ救える命がある。手を差し伸べられる多くの心が待っているじゃありませんか。俺たちはおめえを信じて託せるから先に行けるんだぜ。そのおめえがこんなところで立ち止まってちゃいけねえな。進め、ウルトラマンゼロ。ハハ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 
邪魔する気か？笑わせんな。目障りだ。切り裂く光だ。お前は持っているのか。何？守るべきものを。なんだと？なぜ奪うだけで守るものを持たないんだ。何を言ってるんだ。お前だってウルトラマンだろうが。許せ。陛下取り込むというのか。やばい。まさか奴は周囲の時間を巻き戻している。バカな。刻
ここは一旦引きますよ。また会えたな、ウルトラマンゼロ。よっ、ええ、お前ら。ああ大丈夫ですか。しっかりしろよ、情けねえな。いやーにしてもほんとひどい目にあったぜ。しかし強敵だったからね。まったくこいつらなんかよ、みんなバラバラになっちまって。うん、初めての経験だった。覚えていないのですか？ああ、気がついたらお前らがいた。ああ？理解不能の現象だ。姫様に報告せねば。いやいや、てかさ、俺たち一遍死んで生き返ったんだよな。うん、なんかすごくねえか？よう焼き鳥。私は焼き鳥ではない。ジャンボットだ。なんだよ焼き鳥。まあまあまあ。いつになったら覚えるのだ。どうしてみんなまた揃うこともできたんですか？なんだ待てよ。お前余計なことしてんじゃねえよ。何が余計なことなんでしょうか？だがあの敵たち、いつの間にかいなくなっていたな。ちっ。今度会ったらきっちり蹴りつけてやるぜ。一度見た技、俺様には通用しねえってな。散々冷凍ガス浴びてたのは誰でしたっけ？俺、それ俺のことですよね。多分いちいち言わなくていいんだよ。もう忘れないように胸に刻んでおけ。次回に期待しましょう。私の名前とともにな。そう言われたらね。書いといてやろうか。後で肩揉んでやるから。さあ、くだらない話は終わりにして。くだらないってなんだよ。マイティーベースに帰りましょう。うん、そうだな。よいしょ。ユウ、おめえも一緒に行くよな、ちびすけ。有機生命体がまた一つ増えた。姫様に会わせたら喜んでくれるだろう。好きそうですよね。こいつの名前何にする？有機生命体八号。なんだ、ダメだよそんな名前。そうか。もっと可愛いのにしてくれよ。ブレンに名前をつけさせたら大変なことになるもんね。ありがとうな。ピーちゃん。ダメそれは。なぜダメなんだ？可愛いだろ。なんだよ。おい、ゼロちゃんよ、置いてくぞ。置いてきますよ。ああ、今行く。よよ、お前もよ、一緒に名前考えてくれよ。こういうのはゼロは得意だ。実はもう考えてあるんだ。お、いいね。親父の名前をいただいて、諸星くん。ダメ。それはダメだ。いや、なんでだよ。星を目指してマルチバースを駆け抜けてゆく。刻め心にシャイニングスター。鋼より強い絆炎より熱い魂。鏡より澄んだ瞳で光より早く飛ぶぜ。アルティメイトフォースゼロ、宇宙のワルは全部ぶっ倒す。空に輝くその勇姿。
ゼロはあの時、周囲の時間を巻き戻し、仲間を蘇らせた。恐るべき能力です。しかし、そのおかげで、かつての肉体を取り戻しましたよ、陛下の。守るべきもの、貴様の強さはそれか。ゼロ！俺はさらに強くなり、すべての宇宙を手に入れてやる。ゲッポー！